南米ジャブロアマゾン川流域にあるとされる地球連邦軍本拠地であり、広告軍にとってはジオン独立戦争開戦時からの第一攻略目標である。なぜならこのジャブローは基地施設だけではなく、モビルスーツや艦船の工場、艦隊クラスも停泊できるだけのドック、そして参謀本部までも備えており、名実ともに連邦軍の心臓部だからだ。それゆえにここを陥落できれば連邦軍そのものも崩壊させることができるとまで言われる。しかしこの難攻不落の要塞を目前にして敗戦を重ねてきた。そして宇宙世紀00179 12月、戦場が空に移りゆくさなか、我々603に新たな任務が与えられた。ジャブローから空へ向けて打ち上がってくる地球連邦軍の艦隊戦力を高高度から抑止し撃墜する。衛星軌道上からの大気圏突入、そして降下姿勢のまま地上の標的に対して奇襲攻撃。そうだ、もはや戦局は603技術試験隊に対しても試験ではなく実戦を要求していた。だがたとえこの技術が未来へつながることがなくとも、私は技術が
さんも言っていた。森は獲物の目を覗き込めるぐらい引き寄せてから放て。海が波立ってやがる。叩く。僕は俺だってやれんだぞ。Yeah.
Thank you.
伊達に年だけ取っているわけではないのでね。今が勝機、行くぞ。そこだ。手に年だけ取っているわけではないのでね。今が勝機、行くぞ。くらえ。こんなバカな。ちくしょう。
結果、マゼラン級1、サラミス級3の撃沈を確認しました。遺憾ながらベルナー・ホルバイン少尉の消息は確認できてません。じいさんと同じ海で死ねたんだ。うん、艦長、調査の件ですが、少尉のおじい様は海で亡くなってはおりませんでした。彼にとっておじいさんは海で死んだ。それでいいじゃないですか。心の海だ。海は見えたか。モビルダイバー技術試験報告書。今回の試験運用において、モビルダイバーおよびそれをコントロールするゼーゴクはジャブローに対し成層圏より突入を実施する。しかれど転用ないし急増兵器なるがため、我が603は多くの技術的課題を露呈せり、それらはひとえに高度な操縦技術を要求されるパイロットの奮闘に一任されたり、その点においてはベルナー・ホルバイン少尉は得意な才能を発揮、よく任務を全うせり、オシムラクは戦場が宇宙へと移行しつつある状況下にあって、そも今回の評価試験の意義についてご再考、絶望する。突入したまま帰らぬ少尉のために、宇宙世紀00079、12月7日、オリバー・マイ、技術注意。